はい、新しい曲を昔ながら作ってもね。あ、ちなみに亀山までしかトイからね対応してませんからね。そうそうそう。で、青春18切符はこっちを通ったらいいのかな。グダーか白色の切符ってなってるから。へえ。で、乗ってくるのがこれね、8時51分発の亀山行きで、とりあえず亀山まで向かいますよと。亀山方面はこっちか。おお、昔の駅名称が次第と見えましたね。こっちの方は解体工事とかやってるんで、だいぶ狭くなってますね。ここ本当にちょっとギリギリですね、今。わあ、これはちょっと列車待つの怖いな。へえ。あとあんまりこっちの方に来ませんもんね。この辺りに階段になっとってね、ね、エレベーターがありますけど、この辺りを降りるから、いや、あの駅名表を見ることはなかなかなかったですからね。まあ、この辺りはね、長島温泉に石取町、まあ、これ佐渡ですよね。さっきあの温泉のやつで映ってましたけど、じゃあ、あれは、佐渡の辺りのやつはあれだ、馬上げですね。あの崖を馬をね、あの馬登らせるやつですね。石取町は違いますよ。めちゃくちゃうるさい祭りですね、これ。日本で、三大うるさい祭りとかって言うんでしたっけ、なんかあるんですよね。桑名城跡、旧家公園に七里の私に佐渡大社ということでね。ちなみに食べるところで言うとね、歌あんどんさんっていううどん屋さんが実はね、この辺りが本拠地、四日市にもいっぱいあったりするんで、ね、三重県の方でしたら比較的、よく知ってるうどん屋さんじゃないかなと思います。まあ、伊勢のね、うどんって感じのね、あれ、伊勢うどんだけじゃないですけどね、だしとかがね、結構、三重のうどんっていうのをね、食べたかったら、うどんあんどんいいかなと思いますし、あとはね、こっちで言うとね、全国的に有名なのは柿市さん、柿市さん。じゃあ柿安さんね、そう、柿安さんの本店が実は桑名なんですよね。そう、あのね、あの肉料理でね、有名なところですけど、そうなんです、あれも桑名でということで、まあ、橋まで来ちゃいましたけどね。とりあえずここから、特急南紀をね取って見送って、次の普通亀山行きでね、行こうと思います。しかし駅前が本当ガラーンと開けましたね。面白いですよね。近鉄の上からこうガーッと登ってくる感じで来ますし、お、養老鉄道が来るじゃないですか。すごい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 。あ、そこは JR 用だから来んだ。へえ。不思議な構造だ。あれですよね、多分昔はこっちにもう一線走ってたのかな。なんかそんな感じの作りにも見えますよね。さあ、奥で三岐鉄道も出てきますね。へえ、映ってるかな。快速民も結構乗ってますね。うん、いや、いいことです、いいことです。おって言っとったら、アーバンライナーが。空港も出てきますね。おお、結構な勾配ですね、こうして見ると。アーバンライナーに負けじと南
気もやってきますね。南紀ですね。当たり前ですけど、これ特急の停車位置もやっぱ変わりましたね。前はもっと手前に止まってましたよね。やっぱ乗り降りする場所のに合わせてなんでしょう。まあ、しかし一時的とはいえ、これだけホームが狭くなってると通過列車があったら嫌ですね、怖いですね。でも通過列車って出るか、ここ特急も止まるけど、あ、貨物列車が出る可能性があるか、ね、そう考えるとちょっと貨物列車が この幅で来られたらちょっと怖いな。2番線から発車します列車は8時38分発。あ、もうそのまま出てきますね。名古屋駅です。この列車は3両編成です。この列車は各駅に停車します。ちなみに時刻表がすっごくちっちゃいですね。この扱い量っていうね。今出てたのがこれでしょ。今出てたのがこれってことは、まだ20分、25分も開くの？はい、はい、これはまあだいぶ待たされますね。あ、そうか、話してる間に14分の亀山が行ってしまってんだ。まあいいや。ね、桑名のね、駅もね、一つね、見たかったところですからね。よいしょ。でもこうして見ると、まあまあ走ってますよね。頑張ってますよね。JR の方も言うて、ね、名所線のねダイヤに比べたら、ほら名所線ピッて出してみましょうかね。まあ名所線と比べるとね、またあれですけど、うん、さあ、なんかこの丸印の付近で立ち止まらないでください。丸印のあたりってどこだ。ここか。あ、なるほどね。危ないねっていうことね。危ないんやにーってことでしょうね。ちなみにここってお手洗いってとこにあるんやろ。エレベーターも綺麗になってますしね。部屋の方綺麗ですね、やっぱし。うん、お、日立ですね。これはつけてたから結構日立だと今日は何の記念日かが出るエレベーターが多いんですよね。三菱はなんか雑学がいっぱい出てくるっていうね。よいしょ。お手洗い、お手手を洗いたい。ベルマートさんは昔通りあれですね、改札入る前に買わなきゃいけなかったんですね。しまった。お手洗いを借りましょう。綺麗になったな。うわあ。